はい、こんにちは。シンガーソングライターの井田正樹です。今日は僕のおすすめのピックを紹介したいと思います。最後までよろしくお願いします。僕のね、おすすめのピック早速紹介していきます。こちらドーン、このね、クレイトンっていうメーカーのピックです。で、これ 0.50 かなの、厚さのものになってます。結構こう薄いんでねのこのトライアングル型を使ってます。で、これアコギをこうやって弾くときも、まあエレキを弾くときも、基本的にこれだけしか僕は使ってないです。で、クレイトンっていうとね、こういうなんだろう、このちょっと透明で黄色みがかったこれが有名で、これはね、ウルテムっていう素材でできてるやつなんですけど、僕が使ってるこれはポリアセタールっていう素材でできてるらしいです。で、もともとは僕ね、ウルテムのこの形のやつを使ってたのね。同じメーカーのこのクレイトンのね、使ってたんだけど、これもね、気に入ってたんだけど、ある時ね、これを見かけてこれを弾いてみたら、え、めちゃめちゃこれいいじゃんってことで、もうこのピックしか使わなくなっちゃったのね。で、何がいいかっていうと、このね、0.50mm って厚さがまあちょうどいいんですよ。しなるし、でもしっかりピッキングできるしっていうのもいいし、こう、すごくね、滑りづらいピックなんだよね。僕、割とこう、調理系の仕事をしてたんで、指紋が薄いんですけど、すぐスッて抜けちゃいがちなんだけど、これはね、なんかこの和紙のマークのとこがしっかりプリントされてるから、なんか滑り止めみたいに機能するんだよね。だから滑りづらくて、それも気に入ってるし、音もね、すごく自然な感じがします。で、弾いてて違和感がないっていうのがあって、本当にもうこれだけ愛用してます。で、これと同じピックを使ってる人、今までね、ほとんど出会ったことないっていうのも気に入ってるところのポイントの一つなんだよね。だから今回ね、紹介するのどうしようかなってちょっとだけためらいました。でも本当にめちゃめちゃいいピックだから、ぜひとも使ってほしいなと思って、今回紹介することにしたんだよね。ただこいつ一つだけね、難点なとこが、お店で、ね、なかなか売ってないっていうことなんだよね。じゃあどこで買えばいいんだよって思うかもしれないけど、中屋オンラインさんっていう、お店、オンラインショップがあるんだけど、福岡の楽器屋さんかななんだけどね、そこの楽器屋さんで、さっき在庫を見たら、今はね、売ってるみたい。12枚セット、1296円で、税込みで売ってます。まあ1枚100円ぐらいってことだよね。で、僕この12枚セットだったかな、もっとだったかな、なんか昔ね、これ本当に手に入らなくて、もう見つけた時にまとめ買いして、ここにこれ全部同じピックなのね。めちゃめちゃあるでしょ。こうまとめ買いしたんだよ、なくなったら困ると思って。で、今もまあ普通に使ってるけど、これまとめ買いしたのずいぶん前なんで、何年も前だからね、持ちもいいピックだなと思います。まあ、ピックっていうのはね、好みがあるから、そのどういう風に弾きたいかとかね、厚めのピックが好きとか、形もさ、このおにぎり型トライアングルがいいとか、これティアドロップ型がいいとかね、人によって好みって本当に違うんですけど、こう僕みたいにアコギも弾く、エレキも弾くっていう人で、おにぎり型のピックを探してるよっていう人にはね、本当にね、これめちゃめちゃおすすめのピックです。なのでね、このね、在庫があるうちにぜひね、これ使ってみてほしいなと思います。ということで、今回は僕飯田のおすすめのピックはこれだというお話でした。最後まで見てくれてありがとうございました。まあ、ほんとさ、ピックってさっきも言ったけどね、好みもあるし、そもそものさ、種類が膨大な数があるじゃん。いろんなメーカーがあるし、そのね、メーカーの中でも素材も違う、厚みも違う、形も違うとかいろいろあるんだけど、僕結構いろいろ試してきたんですよ。その中でもうこれが一番いいっていうか、むしろ他のピックじゃもう弾きたくないって思えるピックはこのピックしかなかったんだよね。だからぜひね、この動画を見てくれてるあなたにもね、使ってみてほしいなと思って今回は紹介させてもらいました。中屋オンラインさん、一応こう概要欄のとこにリンク貼っとくんで見てみてください。それではシンガーソングライターの井田正樹でした。また会えるのを楽しみにしています。したらまたね、バイバーイ。はい、ここで僕からお知らせがあります。ギターを始めたばかりの人でも、音楽理論が全くわからないっていう人でもね、自分の曲作ってみたいと思いませんか？結論から言うと、作ります。僕が、この10年間以上の音楽活動の中で、時間もお金も使って学んできたことを、全15話、合計70分の
動画コンビの中にこうギューッと凝縮して無料でプレゼントしたいと思います。イエーイ。例えばシンガーソングライターに憧れてるんだけどどうやってなればいいかわからないっていう人とか、ギターのコードって難しくてちょっと押さえるのっていう人とか、ギター、まあ、少しは弾けるけどちょっと表現力に自信がないんだよねとかいう人とか、作詞してみたいんですけどどうやってやっていいかわからないですっていう人とか、曲作ってみたいけどどうやっていいのかわからないなっていう人とか、あとはもっと気軽にね自分の曲を作ってみたいんだけど私なんかできるのかなとか僕なんかできるのかなっていう人とかね、あとは自分もこうステージの上に立ってライブをしてみたいっていう人にはねぴったりの内容になってます。で、本当に最初に言ったけどお金は注文かからないです。登録方法は、パソコンでもしこれを見てくれてる方の場合は、YouTube のこのもっと見るっていうのをこうピッて押してもらうとふーんって出てくるんで、そこのリンクを押してもらってメールアドレスを打ち込んでいただいて登録してもらうと第1話は届きます。で、スマホで見てくれてる方はですね、三角のマークみたいなのこうあると思うんだけど、それピッて押すとやっぱりそのリンクがねさーって出てくるから、そこを押してもらって、メールアドレスを打ち込んでもらって登録してもらうとすぐに届きます。で、パソコンでも、スマホでもどちらでも見れるのでぜひ登録してみてください。それでは最後まで見てくれてどうもありがとうございました。シンガーソングライターの飯田雅樹でした。動画講義の中で会えるのを楽しみにしています。それじゃあまたね。